今からイプセ蒲田のご紹介していきます。開けまして、黒と茶色を基調としたお部屋なんですが、見てください、おしゃれですよね。こんな感じです。この飾りなんかすっごいおしゃれですよね。こんな感じです。で、こちら収納が本当に充実していまして、まずクローゼット、このような形ですね。で、隣の棚がこんな感じです。いろいろディスプレイできそうですよね。こんな感じで収納ができます。モニター付きインターホンですね。2口コンロのキッチンです。まな板を置くスペースも十分にございます。こちら開けるとお手洗いです。ウォシュレット付きです。こちら洗面台なんですが、奥にこういった収納棚もございます。浴室です。もちろん乾燥機付きです。鏡もついております。こちらを開けると洗濯機置き場ですね。隣がシューズ入れなんですけれども、奥行きがすごくありまして、いろいろ活用できそうです。こちらの物件にご興味ある方、一人暮らし不動産までお願いいたします。